今回は人気のカラーレンズや見え方の違いをプロが解説。デコラと GB ガファスのプレス漆畑さんに今人気のサングラスのレンズカラーや定番の色、見え方の違いなどをお聞きします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今サングラスで人気のレンズカラーは何色でしょうか？定番中の定番なんですけど、グレーとブラウン、まあ、この2色がもう圧倒的に人気はあります。あ、そうなんですね、はい、グレーはなんで人気なんですかね？はい、これがまあグレーで 25% っていう誤差なんですけど、まあ、何でも合うっていうのが一番の人気だと思います、はい、色にこう癖がないので、はい、こう内側から覗いても、まあ、誰がかけてもこう違和感がないっていうか、そういう、こう汎用性っていうところで一番人気があると思います。見え方の違いとか何かあるんですか？一番は色調を崩さない色なので、うん、景色がナチュラルというか、それが一番の特徴です。あ、はい、なるほど。色が変わらないってことですね。変わらないですね。まあ、自然とこうトーンだけをこう落としてくれる、はい。ブラウンはどんな感じで人気なんですか？でブラウンは、まあ、肌なじみがいいっていうのと、うん、で色調はグレーに比べると少しこう変わるんですけど、ちょっとコントラストをこうちょっと高めるような効果もあるので、視界がまあ眩しさを抑えながらこうくっきりというか、あのシャープさが出るっていうのも特徴です。そうか、コントラストアップするっていうのは輪郭がよりはっきりするんです。そうですね。ブラウンちょっと見た目もレトロっぽくていいですよね。そうですね、なんかこう懐かしさっていうか、うん、なんかこう奇抜さがあんまり出ない割にはこう、あの少しこうなんてサングラスかけたなっていう感じで、こう内側から覗いてすごい感じやすいです。モードで人気とかってあるんですか？ 15%、25% あたりが特に集中してオーダーを受けてますね、現場で。ちょっと薄めなんですか？どうなんですか？ちょっと薄めですね。なんか正直そのサングラスこう日を遮るっていう意味ではちょっと薄い色なので、うん、あのなんかサングラスというかファッショングラスっていう感覚のカラーにはなると思うんですけど、で結構やっぱ見え方って違うんですかね、今元に。そうですね、結構印象は違ってくるんで、はい、まずは、まあ、15-20% ぐらいの濃度のちょっとグレーを、はい、大体 20% ぐらい、はい、結構目は見えますね。そうですね、うん、これ屋内でこの見え方なので、屋外だともっと明るく見えると、はい、ああそうなんですね。次は40% ぐらいのグレーですね。先ほどよりも少し濃く、はい、あ、そうっすね、はい、まあまあ濃いですね、うん、こうやってみたら、まあ、これでもサングラスっていうくくりでいくとやや薄めだと、はい、確かに、まあ結構目見えますよね、はい、あ、そんな感じなんですね、うん、次は、ブラウン系の大体まあ 20% ぐらいの、これはなんかほんとほんのり色がついてるぐらいですね。そうですね、ちょっとこう顔色明るくね、うん、感じで。確かに肌なじみってすごい分かりますね。そうですね、だグレーに比べるとこう黒と中のこう色との少しコントラストがつくので、はい、まあ、お互いの色がちょっと強調される。へえ、確かに人気っぽいんじゃ分かりますね、はい、でこちらが大体 50% ぐらいのブラウン、ね、結構濃いですね、はい、濃度50だと、うん、だいぶサングラスっぽい感じですね、はい、でそれでも割と見えるんですか？違う。そうですね、はい、外からは結構濃く映ってると思うんですけど、内側からは結構明るさがあるというか、まあ、ブラウンならではですね。当社でもオリジナルで毎年カラーレンズって何枚か作るんですね。多分グレーってこう赤みがあったりこうブルーみがあったりとかっていうのは結構色によってあるんですけど、そのグレーの中でもグレーらしいグレーっていうのを作ろうということで2色作ったんですよ。これがストーングレーって言って、透過率が 61% で、まあ、濃度で言って大体 40% ぐらい。これがクラウディーグレーって言って、はい、暗め、まあ、透過率が 42% で、はい、大体濃度で言うと 60% ぐらい。あ、さっきのそのグレーらしいグレーの暗めでいいんですか？そうですね。他に定番のレンズカラーってどんなものがありますでしょうか？まずはグリーンですね、はい、グリーンも結構見かけるイメージありますね。そうですね、よくこう茶色との組み合わせがすごくいいって言われてるカラーで、ミリタリーっぽいというか。そうですね、非常にこうレンズの中では定番色の一つだと思います。なんかありましたね、レイバンの G じゃん。そうそうそう、あの G っていうのはグリーンっていうんですね。ああ、そのままなんですね。そうですね、はい、グリーンはどんな見え方なんですかね？
グリーンは色調の乱れがそこまでなくって比較的どの色にも合わせやすいので、うん、黒系でもお茶系でも持ってきやすい色なので、はい、まあ、コーディネートの幅はすごく広いのと、内側から覗いても結構清涼感があってなんか森林浴してるような気持ちのいい色ですけどね、うん、次にブルー系ですね。ブルーもなんかここ最近ちょっと人気だった印象あります。そうですね、これ男性で特に人気のある色で、まあ、夏の定番というか、はいはい、あの春夏にまあよく出る色ですね。これも清涼感ありますね。そうですね、こう緑とちょっと似ていて、あの清涼感非常にあって、あの気持ちよく感じる、まあ、目がこうちょっとクールダウンされるような、うん、なんか夏場でもこう体感温度がちょっと下がるような、あそういうなんか錯覚を起こす涼しげな涼しげな色ですね。なんかブルーがちょっと水の中入ってるような、そうですね、あまりこう濃いなんか真っ青なこうブルーっていうのは、はい、まあ、人によってはあの少しその信号機の色調をちょっとこう捉えにくくすることもあるので、まあ、濃すぎるブルーっていうのは少し注意が必要です。なるほど。次はオレンジ。オレンジはまあブラウン系にちょっとこう続く色ではあるんですけど、ブラウンよりもこう明るくて、うん、あのちょっとアクティブな、ね、印象を出せるですね。ブラウンに近いってことはやっぱこれもコントラスト高い。そうですね、こうコントラスト性能が非常に高いんで、スポーツサングラスなんかでもよく使われる色です。そうファッションのちょっと変化球としても面白い色だと思うので、いやパープルです。パープル最近ちらほら見る気します、ね、そうですね、昔はこう女性の特にこうちょっとシニア女性が使う色っていうようなイメージあったかもしれないんですけど、はい、まあ、機能的にも実はすごい優れたあの機能性があるカラーなんで、まあ、グレーの要素 と、はい、とそのコントラストの要素がどちらもあるようなカラーなんですね。で結構使いやすい色ですね。こうドライビングで運転しやすいとかそういう方も結構いらっしゃって、あんまり色調にズレがなくてコントラストあるってことで、そうですね、まあ、いいとこ取りというか、グレーとブラウンのいいとこ取りしたようなカラーなんですね。ちょっとこうクラシックな雰囲気もあるので、うん、割とこうヴィンテージっぽい雰囲気の胸に合わせたりしても男性がかけてもかっこいいんですけど、最後は黄色です、はい、黄色はどういう効果があるんですか。黄色はやっぱりこう明るさを補助する役割のレンズで、これもやっぱりアクティブなスポーツシーンでよく使われるカラーで、ファッション的にはこうなんかそういうちょっとミリタリー系のデザインとか、まあ、所さんみたいにああいう黒縁に意外性を出すというか、はい、そういう組み合わせをすることもあります。明るく見えるんですか、黄色って。かなり明るく見えますね、はい。それによってはこう眩しく感じる方もいるかもしれないんで、長時間使用ではねちょっと疲れるっていう方もいるかもしれないんで、あとこう曇りの日とかそういう時にこう明るさをサポートするような狙いで使っても面白いと。あ、ドライブの時とか。そうですね、はい、はい、あのまあ、色を確認する時に、まあ、それがこう自分の顔にどういう風に映ってるのかっていうのを、まあ、簡単にまあ把握する方法としては、まあ、服を着ててもこう肌が露出しているところってこう顔と大体手なんですよ。大体こう日焼け具合がこう似てるって言われてて、なのでこう手の甲にこう乗せてこう見るとこういうふうにこう顔の上では映ってるんだなっていうのは分かりやすいので、はい、そのまま鏡越しでサングラス見るのじゃダメなんですか。あ、そうですね、どうしてもこうあの色越しに見てしまうんで、はい、あのそれがどのぐらいの濃さなのかっていうのがちょっと分かりにくいっていうのが、そっか、うん、色かぶって見てますね。そうなんですよ、なんです。あ、だから手の甲だったら客観的に、そうなんです、朝からこういう色で見えると。そうですね、そういうことです。このサングラスというかカラーレンズにまとめというかアドバイスってありますか。そうですね、まあ、本当にこう色迷った方はその定番色がいいかなと思うので、うん、まずこう色ちょっと遊びたいという方はグレーかブラウン選ばれると失敗が少ないと思うんですね。なのでこう濃度に関してはその方のその感じやすさというかもあるので、実際覗いてみて自分がこう使いたいシーンに合わせてこう色のチェックってした方がいいと思うので、確かに例えばこう昼間の濃度が気になる方は昼間にお店にいらしていただいて外で色チェックするっていうのがいいと思いますし、それはそのレンズ越しの見え方をチェックする、ね、そうですね、こういう暗さになるんだって、はい、逆にこう夜間で暗くなりすぎないかどうかみたいなところがチェックしたい方は夕方以降に屋外でどう見えるかっていうのはチェックした方がいいと思うので、
多少のシーンに合わせてあのチェックする時間っていうのは考えた方がいいかなと。あ、なるほど、確かにそうですね。はい、あ、分かりました。ありがとうございます。チャンネル登録もぜひ。